鉄人28号だ。ブラックオックスを作ったのは匠レイジです。匠って何者なんすか。天才中の天才科学者よ。東京の次はどこ。君の望みは。鉄人を操縦してたのって君。下手くそ。お父さんはね、翔太郎に鉄人を託したの。僕に鉄人の操縦をさせてください。ねえ鉄人、僕にできるの。私も怖いよ、けど戦う勇気だけがあなたの武器なのよ。行くぞ鉄人。用意はいいかね。タクミレイジは必ず近くに潜伏している。一刻も早く探してぜ。信じて進め。それでいいんだよね。鉄人は武器を持たないロボットなんだ。